皆さんこんにちは。テレビハムラの時間です。今週最初は10月7日土曜日から行われる激辛フェスについて取材してきましたのでご覧ください。私は今小作駅にやってきています。こちら小作駅では第3回ハムライルミネーションハムリンの魔法の開催に合わせて昨年大好評だった激辛フェスが行われます。今日は一足先に去年よりもパワーアップした激辛メニューを体験させていただけるということで早速行ってみたいと思います。それでは行ってきます。というわけでやってきたのは小作駅東口から徒歩30秒のところにある春菜細胞空楽。一体どんな激辛メニューが待っているのでしょうか。それでは本日お世話になります春菜細胞空楽の伊藤さんです。伊藤さんよろしくお願いします。よろしくお願いします。まずなんですけれども、はい、この激辛フェス今年は何店舗ぐらい参加されるんでしょうか。はい、今年はハムラ市内ですね、はい、の15店舗の飲食店で激辛フェスを行います。昨年までは激辛メニューのみ、はい、とにかく辛さを追求したメニューを中心としてやらせていただいてたんですけれども、今年からは激辛メニューだと旨辛メニュー、美味しく食べていただきたいなといった旨辛メニューの方もやっております。なるほど、はい、ということは激辛を求める人は激辛チャレンジメニューに挑戦していただいて、はい、辛くても美味しいものを食べたい方は旨辛メニューということですかね、はい、どちらもいただくこともできますし、どちらをこう選んでいただいてそれぞれの方々が選んでいただければというふうになっております、はい、で特に激辛チャレンジメニューの方は、はい、まあ、制限時間など、まあ、各店によって違うんですけれども、そちらの条件をクリアした場合で完食した場合は無料となっております。無料ですか。はい、なるほど。ぜひチャレンジしていただきたいですね。はい、はい、行ってみたいですね、はい、で今年からスタンプラリーも始まったと聞いたんですけれども。はい、そうです。まず各店ですね、旨辛メニューでも激辛メニューのどちらでも構わないんですけれども、まず注文していただいて、で食べていただいたお客様には各店の方でスタンプを押しますので、ぜひ15店舗全部回っていただいて、はい、全店制覇していただければと思います。特に15店舗など、はい、回ったお客様にはですね、豪華景品などもありますので、ぜひ各店回っていただきたいなと思っております。それでは早速料理の方を紹介していただきたいと思うんですけれども、はい、空楽さんではどのような料理になっているんでしょうか。はい、当店では激辛唐揚げ。唐揚げ、はい、唐揚げですか。そうです。私唐揚げ大好きなんですけれども、はい、ちょっと辛い唐揚げっていうのを食べたことないので心配なんですけど、激辛唐揚げと旨辛唐揚げどちらにしますか。もちろん激辛の方に挑戦させていただきます。大丈夫ですか。大丈夫です。覚悟しておいてくださいね。覚悟します、はい、よろしくお願いします。はい、はい、お願いします。空楽の激辛チャレンジメニュー激辛唐揚げ、まずは175度の油で鶏肉をカラッと揚げていきます。外はさっくり、中はジューシーな唐揚げは空楽の人気メニュー。そこにハバネロパウダーがたっぷりと入った特製激辛ソースを絡めたら完成です。見ているだけでよだれが止まりません。早速いただきます。お待たせしました。はい、激辛唐揚げでありがとうございます。見てください、とっても美味しそうですね。見た目はちょっと香りはあ香りはちょっとやばいですね。そうですね。ちょっと早速いただいてみたいと思います。ん？ん？あれ？あこれめっちゃ後から来ますね。めっちゃ後から来ます。最初多分美味しいと思います。最初めっちゃ美味しかったですよ、はい、後から本当にもうすごい辛いと思うんですよね。いやもうめちゃくちゃ辛いです。これはでもこれまさにヒーハーって感じですね。はい、ね、辛いんですけど美味しいです。よかったですちなみにこちら
の制限時間って何分なんですか？うちは10分以内に。10分以内ですか？はい、そうです。10分以内に完食すれば無料になります。無料で、はい、これはもう一人で10分って感じですか？複数人でも大丈夫です。あ、複数人でいいんですか？全然問題ないです。あ、本当ですか？はい、ぜひその激辛を皆さんに味わって楽しんでいただければと思ってますので。なるほど、はい、あ、来てますね。すごい来てる、すごい来てる。いや、いいよ、すごくいいよ。本当に本当に出てきました。本当にぜひその汗を拭いてください、はい、すいません、はい、ありがとうございます。いや、もう本当に止まらないですよ。ちょっともう口の中ピリピリなので お水いただいてもいいですか？あ、お水、わかりました。どうぞ。あ、すいません、ありがとうございます。ちょっといただきます。ん？なんか美味しいと思ったら、これは羽村の地下水 100% の美味しい水羽村じゃないですか？はい、羽村市はですね、お水の美味しい町なので、はい、もし市外から来た方もぜひお水も飲んでいただきたいなと思ってまして、はい、なるほど、激辛を食べてお水も羽村美味しいお水を飲むって感じですね、はい、そうです。激辛フェスは、羽村イルミネーション期間中と合わせて、10月7日土曜日から10月22日日曜日まで行っておりますので、皆さんぜひ羽村に激辛料理を食べに来てください。辛いですけどとっても美味しいので、ぜひ皆さんお越しください。せーの、ヒーハー。続いては羽村市民ギャラリー第15回作品展の様子をお送りします。今回は増田恒夫さんの伝統芸能面展です。今からね、35年前ぐらいから始めました。やっぱその当時ですね、やっぱ趣味を持っていた方がいいだろうなんていう、そういうブームがありまして、それでやっぱ定年後何も趣味を持ってないとちょっと暇かななんていう、そんなブームがありまして、それでまあそんなことを一つのきっかけで、取り掛かったわけであります。私もお囃子の方のね、会に入っていましたんで、まあ、そのようなきっかけで、ああ、祭り囃子の関係の面を持ったらどうかな、そんな捉え方で手がけたんですね。あくまでもこれは私独自の掘ってきてですね、ある人によってはどっかに習い行ったらいいですかね、なんていう話もあったんですが、あまり縛られてしまうと自分でも自由が引かないんで、あくまでも自分で、まあ、独学でいろんな参考図書を買ったりして、それでずっと今まで引き続き暇を見ながら続けてきてるんですね。だいたい年に3つぐらい掘ってきましたから、まあ80前後ぐらいは今まで掘ってきたではないかと思ってます。そこにちょっと般若があるんですが、般若が割とよくできているかな。その後はそこにある天狗ですか、それあたりが私としては割とまあまあの出来ではないかなと思ってます。だから難しい面を掘ることによって、すごく自分では何か取り組むという心構えがね、すごくいいですね。色を塗るのがなかなか我々素人としてはやっぱ難しいですね。そして今ここにありますようにいろんな色を使ってますけれども、やっぱ一色の色もあるけど、あとは何色か混ぜてその面の色に出してるっていうのが大部分ありますから、その辺でやっぱなかなかね、最後の色付けがなかなか難しいです。まあでも今考えると確かに、まあ、私の一つのもう生きがいかなと、そんな捉え方で
やっぱり長年の中での経験を踏まえた中で自分ではいい友としてこれの面の掘り方、面を掘りをね、いい友としてこれからも歩んでいければいいかなと思ってます。羽村市民ギャラリー次回の作品展は10月22日日曜日から29日日曜日まで佐藤清鳳絵画個展を予定しています。どうぞお楽しみに。続いての話題です。市では毎年9月の敬老の日に合わせ、市内在住の満99歳と満100歳を迎えられる皆さんの長寿をお祝いするため、市長がお宅を訪問しています。テレビ羽村では今年満100歳を迎えられた遠藤芳さんのお宅に伺いました。あ、こんにちは。どうもありがとうございます。しばらくまで元気で何よりです。はい、はい、はい、喜んでお邪魔させていただきました。ありがとうございます。岩井城遠藤芳様、大正6年6月30日生まれ、あなたはめでたく100歳の長寿を迎えられました。敬老の日にあたり市民を代表し心からお祝い申し上げます。これからも健康に留意され、末永く健やかに過ごされることをお祈り申し上げます。平成29年9月18日付、羽村市長並木新。はい、じゃあ去年ちょっとたくさん入ってるお祝いで、はい、はい、お受け取りください。はい、どうもありがとうございます。じゃあ100歳になりますと花束もつきます。はい、おめでとうございます。どうぞ。はい、ありがとうございます。本当に100歳なのかしらって、ね、今朝言ってました。遠藤芳さんは大正6年6月30日に秋田県で生まれました。芳さんは子供の頃から病弱で、周りからは長生きしないだろうと言われていたそうです。しかし周囲の心配をよそに、芳さんは元気に成長し、福島県出身の旦那さんと結婚、その後5人の子宝に恵まれ、現在では孫が9人、ひ孫が11人もいらっしゃいます。今年の6月には100歳を祝う誕生日パーティーが行われ、親族らおよそ30人が駆けつけたそうです。そこだけを身内だけで本当にしたんだけど、それがその力になってるのかなって周りで見ていてね、うん、すごい、それを幸せだ幸せだって言ってんじゃないかなって一緒に暮らしてて思います。もうひ孫のパワーをもらって、で大きいばあば大きいばあばってね、一番下の子はもう4歳なんだけどね、すごく心配してね、手を引っ張ったりね、なんか撫でたりして、ね、いるのね。ということでね、もうひ孫の力もね、すごいなと思って、あるなと思ってね、ひ孫がいることに感謝してるね、ということは、この人も感じてると思って。まあ、ただただ、感謝しております。このただおかげさまでも本当にね、ここまで移られたなんてこともあったり、もう感謝感謝で、市内では今年度11名の方が満100歳を迎えられます。皆さん誠におめでとうございます。続いての話題です。9月6日水曜日、羽村市図書館で図書館ボランティアグループお話ホットンによる大人のためのお話し会が行われました。皆さんこんにちは。こんにちは。お話ホットンの山本と申します。このお話し会が皆さんが、少しでも多く図書館に足を運んでいただくきっかけ、お話に興味を持っていただくきっかけになっていただ、なれば本当に幸いです。そうで
くお面くだされ。ふもとの村から餅持ってきたす。夜が明けると、さあ村中が戸を開けてこの話で持ちきりだ。おっかねかった。あの暴れ者は何だべ。餅ついてくれば、人を馬ともに食い殺すと言っていたな。おお、だがしかし、きれいなお姫様だな。権六は山の原っぱに寝転んで考えました。なんとかあいつをやっつける工夫はないものかな。私はフランスのプロバンス地方の波の旅人なら足も踏み入れぬような山並みの道を若い足に任せて突き進んでいた。ところがふと見渡すと、遥か彼方にちらっと小さな黒い影。はじめはポツンと立っている一本の木。勝手に慌てる。そしては弁当を忘れたり、慌てて谷さ落ちたり。この花は麓の村の人間が優しいことを一つすると一つ咲く。素晴らしいね。紙芝居やら語りやら、とても感動いたしました。木を植えた男、あれはもう大人が十分楽しめるなっていうか、すごいなんか感動しましたね。ぜひまた鑑賞させていただきたいと思います、ね。図書館を拠点に活動しているボランティアグループ、複数のボランティアグループの有志が集まって、お話ホットンというグループを立ち上げました。これは子どもの時は本に触れ合う機会たくさんあったとしても、大人になるとなかなかそういう機会が少なくなってしまう人が多くなるんではないかと思います。そんな人たちが、ホッとする機会、お話を聞いて、あと活字を見てほっとする機会になればと思って立ち上げたグループです。それぞれ得意分野がありますので、今回のように絵本あり、紙芝居あり、朗読ありということで、いろんなジャンルから選んでいるんですが、特にこの年代層というふうな設定をしているわけではありません。現に今日も紙芝居のね、いろんな場面で笑ってくださる方がいて大変嬉しく思いました。次回の大人のためのお話し会は12月21日木曜日の11時から図書館ボランティア室を予定しております。ぜひ皆さん足をお運びください。お待ちしております。11月11日土曜日、西多摩で起業を目指す女子のためのプロフィール写真撮影会が行われます。今回はですね、起業女子のためというお題の通りに、お仕事をされる、これからビジネスをされる方が、SNS であるとかホームページや、名刺などにお写真を、自分のお顔のお写真を出したいっていう方にぜひ活用していただけたらと思いまして企画しました。まずお客様に来ていただきましたら、メイクを30分かけて綺麗に仕上げて差し上げます。でヘアもちょっと完全なヘアセットはできないんですけれども、ブローとかを整えてあげまして、それで、女性のカメラマンにその後15分間撮影をしていただきまして、で撮ったお写真を、2カットお好きなものを選んでいただくという流れになっております。私自身も4年前に青梅の創業塾を経て起業をしているんですけれども、最近本当にこの羽村でも、また西多摩地区でも女性の起業家さんがもうどんどん増えてらっしゃるんですね。でそういった中にいろんなところでいろんな方たちに会う中に、みんな自分の顔を出したいけれども恥ずかしくて出せないとか、メイクをしてないからっていうお話を伺ったので、これはお手伝いをしたら皆様にこう喜ばれるんじゃないかなと思って考えました。羽村で初めての試みです。綺麗に写真を撮りたい方はぜひ、また興味のある方もご見学に訪れてください。お待ちしております。
西多摩企業女子のためのプロフィール写真撮影会は11月11日土曜日午前9時30分から午後3時30分まで30分ごと予約制で行われます。参加費は5000円。会場は五の神にあるファクティオメイクのお教室です。ご予約はファクティオメイクのお教室代表伊藤さんまでお電話でお申し込みください。10名限定です。ご予約はお早めにお願いします。続いては羽村で採れた旬の農作物と素敵な農家の皆さんを紹介する羽村農業の輪のコーナーです。今回は田村太一さんの落花生を紹介します。旬の農作物と素敵な農家の皆さんを紹介する羽村農業の輪。今日は田村太一さんの落花生の畑にやってきました。こんにちは。あ、こんにちは。こんにちは。お邪魔してもいいですか。あ、どうぞどうぞ。あ、ちょっとそこあれが気をつけてください。ここに紐が。これは何の紐なんですか。それはあのカラスを避けるための。すっごい一面にこのピーナッツの畑が広がってますが、だいたいどのくらいあるんですか。これいくつぐらいだかな。だいたいでも2000とか。2000。はい。実の中の種ですか。そうです。あのパカって割って中に入っている種が一つ、はい、あ、でその種を植える。あ、そうですそうです、でその種を植えると今ぐらいに生えてきて、でどうやって実らせるんですか。それで、こうやって大きくなってきて、大きくなると花が咲いてくるんで、はいはい、今もちょっとありますよね。あ、そうですね、黄色い、あ、こういうの。そうで、この花が受粉すると、はい、そこから管が出て、管、地中に刺さるんですよ、ね、それが刺さって地中で大きくなるとできるんですよ。自ら刺さりに行くんですね。そう、自ら地中に刺さりに行く。面白い。そうなんですよ。なんていうんですか、膨らんで、はいはい、なんか中に種がコロコロって入っているようなイメージなんですけど、で、なんていうんですか、周りは空洞というか。あ、そうですですね。あれも特徴的ですよね。あ、そうですね。なんであんなあんななんですかね。それすごい難しい。なんであんななんでしょうか。なんか葉っぱの生え方も結構特徴的かなって私思ったんですけど、はいはい、なんかサヤエンドウみたいに見えません。見えますよね。私あれサヤエンドウかなと思ったら葉っぱがここからなる。そう、ここから広がっていくみたいですね。面白いですね。こう生えてパッ、あ、多分そう感じですよね。あのトタルの感じ。それでは次はいつ頃お邪魔させていただければよろしいでしょうか。多分収穫が9月の中旬ぐらいにはなると思うので、はい、その頃来ていただければとは思います。そしたら一緒に収穫のお手伝いを。そうですね、はい、ぜひとも。手ですか。ということで今日は収穫にやってきました。見た目あまり変わらないですが収穫の時期だそうです。こんにちは。あ、こんにちは。これから始められるんですね。あ、そうですそうです。じゃあ私も一緒にお手伝いさせていただいてもよろしいですか。よろしくお願いします。ありがとうございます。今日は軍手を、気合を入れて軍手を持ってきましたので。本当にもうこうやって引っ張ってもらうと下に。そんなに。すげえ。そんなに一気に取れるんですね。そうなんです。種類が違うんですか。そうなんです。種類が大きい種類の品種なので、ちょっとこれはまあまあなんですけど。まん丸いですね、どちらかというと。あ、そうですね。大きい落花生の品種なんで、もの自体は大きいんです。ほっ。何回かこうやって揺すると。びくともしません。揺する、あ、そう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 、揺すると全然なんか大きな株の気持ちになって。ちょっと後ろに仲間を連れてきたいぐらいですね、これ。あ、これだったら。うわ、
大きいですよね。いや、大きいからこそ豆の中も大きいんですか。豆の中も大きいですね。普通の枝豆、あ、普通の落花生の。ちょっと瓢箪っぽい、まん丸な瓢箪っぽい感じですね。そうですね。こんなに取れるのって感じですよね。そうですね。今はあの落花生をせっかく始めたんで、この落花生をもうちょっとできたらなとは思うんですけれども、はい、また何か新しいものがあったらぜひ他のものにもチャレンジしてみたいなとは思いますね。収穫のお手伝いをさせていただいてありがとうございました。やっぱり大変ですね。あ、まあそうですね大変でした今取っただけでもこんなに取れました。ではこちらをいただいて、はいはい、美味しいお料理をお料理にさせていただこうと思いますので分かりました。よろしくお願いします。いただきます。大まさりは肥満防止に役立つオレイン酸やリノール酸が豊富に含まれています。また抗酸化作用のあるビタミン E やカリウム、マグネシウムなどのミネラルも豊富な健康野菜です。国内で流通している落花生のほとんどが中国、インド、ナイジェリアからの輸入品。今が旬の貴重な国産落花生、その贅沢な味わいを羽村市農産物直売所でお買い求めいただけます。田村さんにいただいた大まさりという落花生を使って料理をしていきます。料理といっても今日は塩茹でなんですけどね。でもこれが一番美味しい食べ方だそうです。色が黄色くなってきて土がだいぶ落ちましたね。綺麗になってきました。よし、洗った落花生を鍋に入れていきます。すっごいたくさんあるんでもりもりですね、まあ、とにかく大きいですよね。洗うと改めて大きさが。お水は落花生が少し顔を出すくらい、塩はお水に対して 3-4% です。茶色が濃くなる、ね、あとはコトコト煮るだけ。30分。あー待ちきれません。お、30分茹でた塩茹で落花生の完成です。すっごい湯気がもくもくと出てますよ。いただきます。うん、塩がちょっと効いてて美味しいです。柔らかい、結構しっかりした豆ですね。やっぱり大粒だから食べ応えもあっていいと思います。3時のおやつにもいいですね羽村市農産物直売所では朝どれ新鮮野菜をお買い求めいただけます。とても簡単にできるので皆さんぜひ試してみてください。さて9月23日土曜日と24日日曜日、小作駅東口駅前周辺で第17回羽村ふるさと祭りが行われました。今週最後はそちらの様子をご覧いただきながらお別れです。羽村ふるさと祭りの様子は次週30分たっぷりとお送りしますのでお楽しみに。今回もテレビ羽村をご覧いただきありがとうございました。